どうもヒロローです。本日のお店はこちら、米ラザさん。なんと小麦粉不使用、米粉を使っているお店です。本日注文したのがこちら、米ラザと長州黒かしわのグリル。ではいただきます。熱々をパクリ。ヒロロー的にはうまい。どうせ普通のグリルなんでしょって思ったら超うまかった。皆さんもぜひ行ってみてね。チャンネル登録お願いします。